来てるのはスターバックスシアトルにある1号店です。歌ってる人がいますが、こちら、フィッシュマーケットの前にあります。ロゴが違うんですね。1号店だけこのロゴなんですね。でオリジナルのクマとかコーヒーとかがあります。入ってみましょう。こちらはコーヒー豆、あ、ファーストストアって書いてありますね。このお店からスターバックスが始まって、日本にじゃないね、世界中に広がったようです。で、ここにあるコーヒー豆も1号店限定のものだったりとか、あとはタンブラーもクマも、これはオリジナル、ここにあるのは、オリジナルで、あとこっちからは世界中いろんなお店で買えるものだということです。私も日本で応援してくださってる方のために買ってみました。届くの楽しみにしてください。でこちらお店の様子、お兄さんたちが超フレンドリーで、おすすめをいっぱい教えてくれました。でも飲んでおりません。買っただけ。じゃあまたレポートします。じゃあね。